人で。落ちないようにちゃんと支えといて、そこ。そこ起こしてたか。ちょっと。おしっこ溜まっとった。ごめんな、気づくの遅かったな。おしっこ溜まっとったか。ごめん。苦しかったな、ちょっとな。おしっこ出ないとな。おしっこ。出るよ。可愛らしい。可愛い。この子めっちゃ可愛い。足折れてる。あ、本当や。本当や。これわざと伸ばしてるだけ。あ、そうなの。何か履いてるらしい。そうなの。ウサギが見れるのはスマだって。遠いやん、めちゃめちゃ。びっくりしたな。いや、調べてて出てこないですよ。はい。はい。はい。まあ、ウサギは何も起こってないんで。何出したらあかんよ。舐めてあげる。あら。ああ、はいはい、全然。はい。結構出てなかったよね。うん。結構いっぱい出て。ね。あ、ほんでやね、ちょっと溜まり気味。あ、ちょっと溜まり気味。昨日ぐらいまで出てたんやと思うんですよ。今日の朝から
今でねこのくらい、ソフトボールまではないかテニスボールぐらいかな、の大きさでおしっこが溜まってます。なので、一応カテーテルまた通して、おしっこ取って、でおしっこの中に結晶があるとかおしっこの検査はしてもらいました？大倉先生。前回検査してないね。してない？しとったんじゃん。しとったん？なんか結晶あるよとか、これがおしっこの詰まった原因やねとか、そんなんは言われてない？なんかね、おしっこ詰まったのは、煮干しかなんかあげたって言われて、あげてたんですよ。それやわ。言われて。玄関もハロウィン仕様になりました。飾り付けしました。これは今年買ったやつです。なぜか貝殻があります。これね、ベンチで作んないな、これ。確かつけれない。ちょっと待ってね。